ハッシュタグ爆弾しました。このね、横の方にいるんですけれども、ハッシュタグ。君たちは今何も見てないね。何も見ていないね。ハッシュタグ。爆弾しました。雑談が光合成。そして、ゲーム配信、ワンコーの遊びになりました。よろしくお願いします。爆弾めでたいと思ったら規制上がってくさ。大丈夫？みんな耳大丈夫そう？大丈夫そうみんな。みんな強くだからね。みんな強くだから大丈夫よな。